外国人に新幹線ただ乗りさせる鹿児島県。その裏にいた自民党大物の正体。ここからが本題や。この異常な政策の裏におるのは自民党の重鎮森山博。この人にはある特殊な肩書きがあるんや。中国調査市の名誉市民ファ。自民党の大物が中国の都市の名誉市民。2007年に就任しとる。ちょうど調査市と鹿児島市が友好都市25周年のタイミングや。ここ覚えといてな。2012年中国で反日暴動が起きた。調査の日程スーパー平和塔が破壊されて略奪されて放火された。おいおい、お前が名誉市民やっとる町やぞ。ほんで結果どうなったかって。何のリアクションもなし。もっとやばいのは12年後にヘラヘラ笑いながらコナンウィークのイベントに参加。調査側の関係者とニコニコ記念撮影しとる。日系企業が焼かれとった時お前どこにおったんや。今ニコニコしとるのはどういう要件や。ほんでこの博多鹿児島の新幹線全額補助裏で押しとるのがこの大物やっちゅう話や。パート4最終回人民元にすり寄った末路を語る。